ゲストが来ました。ゲストはノンアル。食べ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 今の使うわ予定になるね。一緒に酒飲むノブや噛まれてもえそんなノブやノブ屋に俺が噛まれてもええ。3ラウンド生き様の戦いやてめえが積み上げてきたもんも全部ぶつける試合。